閉めよう。でもとりあえず尻餅つくね、高さはね、だいぶね。京都だけ？リーチは尻餅だな、こら。来ましたね。ダメだよ。もうどうしようもない。今の時間見て。ちょっとこれ録画してるので、最近はどうしようもないですね。じゃあこれどうか。はい、仙台基地今津波に襲われております。はい、空港はもう使えません。869はもう津波に飲まれます。空港の駐車場の車両が全部滑走路の方に流れてきて、ヘリも全部流れています。ここも危ないですけど逃げようがありません。はい。今2階にいますけどどうなるか分かりません。はい、もうダメだ。いやいやダメだわ。全部ダメ。他の機体来てもどうにもなりません。空港全部ダメです。水ちょっとしていったら終わりだ。これ以上増えないべ。これ以上上傘は上がらない。